where we met. I can tell by your smile. すいません。あ、はい。すげえな。はい。すごいな。何してるの？はい。ぐらいで。ちょっと入れてもらうか。いけそうじゃないですか。入れて。はいはいはい。やっぱ皮がついてるとやっぱあれですよね。食ってますね。そう。こう叩くと。はい、ゼロになりましたよ。うん。いや、67。67。ぴったり。よいしょ。キロいくらですか？50円。はい、7200円。あ、全然いけんな。100でね、144でしょ？ 56だよね。もうちょっとできましたよ。こいつはずなんや。こいつまだよ。ちょっとおかしいなちょっと。誰だっなんかなおかしい。おかしいなと思う。カエルハウやろ。ああ、そうだね。じゃあこれでいこうか。ね、はい。うん。音が違うのね。はい。はい、すみません。ありがとうございます。そう。ちょっと待ってよ。お父さん、これ段ボール持ってて。